願いします。はい、お願いします。では、こんばんは。今日は原稿がありません。ぶっつけ本番です。ひどい。いつもぶっつけ本番だけどさ。牛角牛角も行ってねえな最近。はい、あと30秒で番組開始でございます。よろしくです。というわけでこんばんは。毎週金曜日午後8時からは FM ギノワンは、そうです、アニマアニキのクールジャパン沖縄をお届けしております。お届けします。これからね、30分間、どうぞ最後までお付き合いください。いつもねぶっつけ本番でやってますけれどもね、今日は出先からまっすぐ来てしまったので、なんと原稿が1枚もありません。うわこういう時一人だからすっごい寂しいよね。そういうわけでね、もしメールをメールをいただける方おられましたらね、メールアドレスのは797、ね、数字で797@fmginowan.com。 もう一度言いますね。メールアドレスは797@fmginowan.com。 こちらの方までメールいただければ、お読みできますが、30分番組なんでね、実質8時26分までの番組なんで、ちょっとメールだとね読めない場合もございます。そういう時はねツイキャスの方で、メールいただければ、メッセージいただければどんどんね読んでいきますので、よろしくお願いいたします。それわけで私、アニマ兄貴こと金沢智也は、まあ、いろんなね、行政とか、経済とかね、いろんなところで、まあ、へんてこりんな活動してますけれども、今日はねこの番組終わった後はね、ある議員さんと、会食しながら、ちょっとね、これからの、沖縄のねイベントのあり方について、どういうところに働きかけるかというね、そんな作戦会議をやる予定でございます。皆さんこれからも応援してください。というわけでね、そういうわけで番組を始まりました。毎週金曜日、ゴールデンタイムの午後8時からは、8時26分まで FM ギノワン、アニマン兄貴のクールジャパン沖縄、これからお楽しみください。それから、この番組はね、この周波数だけではなくて 79.7MHz の FM 放送だけではなく、ツイキャス、そしてユーストリーム、それから、サイマルラジオの方でも放送しておりますので、よろしかったらFM ギノワンのホームページの方から視聴いただけると幸いです。そういうわけでよろしくお願いいたします。そういうわけで最後までよろしくね。まずは1曲目こちらの方をお届けいたします。空の彼方に踊る影、白い翼のガッチャマン、命をかけて飛び出せば科学忍法火の鳥だ、飛べ飛べガッチャマン、行け行けガッチャマン。このね俺の今喋ってる音声は、放送の方には流れてません。ツイキャスの方だけでお楽しみいただけますので、最後までよろしくお願いします。ガッチャマン、
水平線の水平線の終わりにはあ虹の橋があるのだろう。探し求める、そういうわけでお届けいたしました曲はアニメタルで、海のトリトンのテーマとそれとガッチャマンの歌でございました。そういうわけでね、今日も始まりました、アニマ兄貴のクールジャパン、沖縄ですけれども、今日はね、まあちょっとテーマの方ね、まあ企画という、企画じゃない予告したテーマね、予告したテーマはね、コスプレの歴史についてなんですけど、ね、もちろんね俺が喋るにですからもちろん面白おかしくねへんてこりんなところ行きますけれども、コスプレって皆さんねいつ頃から始まったのかっていうとね、コミケから始まったとかそういうふうに言う方がいるんだけど、実はコスプレっていう言葉自体がコスチュームプレイでしょ、コスチュームを着て遊ぶっていうのがまあ一番念頭にあるんで、これは実はロールプレイングゲーム、この間もねこれちらっと話しましたけどね、今日はもうちょっと突っ込んで話します。ロールプレイングゲームってありますよね、ドラゴンクエストとか。あれね、もともとはね人間がまあ最初にね、コンピューターとかでやる人多いんですけど、もともとは人間の審判みたいのがいて、それでサイコロを振ったりとか、あとルールブックに基づいてね話を進めていくっていう、それがロールプレイングゲーム。まあ未だにね会社とかでね、会社の研修とかでロールプレイングっていう、ロールプレイングを行うべきだとかね、いわゆるシミュレーションを演技的に行うべきで、その人に、ね、役になりきって行うべきだっていうのをね、ロールプレイングを行うべきだっていうふうに言う場合もあります。そんな感じでね、ロールプレイングゲーム、いわゆる RPG ロールプレイングゲームから始まったんですけれども、これがねだいたい1900何年ぐらいから始まったかって、1960年代からだから結構古いんですよ。1900ね、日本で言えば昭和30年代ですから、昭和30年代より以降ね、徐々に、例えばちょっとねうさんくさい話になっちゃいますけれども、例えばね戦争のね RPG とか戦争のボードゲームがあるんだけど、その時にねアメリカ軍の、まあ役をやる人がアメリカの将校の軍服を着てみたりとか、それからドイツ軍の側に立っている人がドイツ軍の制服を着たりとかね、それでなりきってゲームをするのがコスチュームプレイの最初で、もちろんそういうね軍服だけではなくて、その王様だったら王様、貴族だったら貴族の服ね、こういうのね普段着ることのない服をね、お尻に眠ってるこういうドレスだとかをそういう時に引っ張り出して着てみたりとか、それでその役にもう服からなりきって、やるというのがもともとロールプレイングゲームの、ロールプレイングゲームにおけるコスチュームプレイ、ね、いわゆる略してコスプレの最初だったんです。ですから日本が別にコスプレの発祥だっていうのは実はこれは誤りで、コスチュームプレイ、いわゆるコスプレ自体は海外から、もちろんねちょっとねアダルトな意味でのねコスチュームプレイはねさらにそれより前からありますけれども、まあそういうゲームだとかオタクな部分ね、それからまあそのまあ、ギークっていう、英語で言うとギークって言うんですけどね、オタク文化のこと、ギーク文化、ギークカルチャーって言うんですけども、ギークカルチャーの部分でのコスチュームプレイっていうのは、コスプレっていうのはそういう RPG から始まりました。で、これがね、日本でもやっぱり最初に、コスチュームプレイを始めたのは、コスプレという形の言葉をね、使ったのは RPG をやってる人たちで、やっぱりそれはね、スカルダグリーっていうゲーム、SF 映画って言えばいいのかな、ホラー映画だね。ホラー映画があって、そのスカルダグリーの中で、主人公っていうか殺される人たちがね、みんなコスチュームプレイをしてゲームを楽しむ。ある古いお城を借りて、RPG ゲームをするのに、なんていうかな、貴族は貴族、王様なら王様。ね、騎士なら騎士の格好をしてゲームをするっていう、そういうその中でどんどん一人ずつ殺されていくっていうスカルダグリーっていう映画がありまして、これのなんか見てくれるとよくわかると思います。でね、日本では
例えばね、僕はちょっとこれに関してはものすごいちょっと疑問系を出してね、一部の方からね大賓縮買ったりしましたけれども、大賓縮買いましたけど、逆にその他大勢の方からそれはねもうアニマンさんの言う通りだってことで支持いただいたことがあるんですが、例えば、去年じゃないな、今年だ、今年実は、東京の大田区、東京都大田区が、コスプレ都市宣言をしました。コスプレ発祥の地は大田区であると。ところがこれに関してですね、これはコミケ50年史っていう本には確かにそう載ってるんです。コミケの会場の、大田区産業会館でコスプレをしている人が見受けられたというふうに書いてあるだけなんですね。でもだからそれ以前に実は川崎産業会館で、そこでねさっきかけたね、なぜねガッチャマンと海のトリトンをかけたかっていうと、実はもうすでに川崎産業会館でも徐々に、現れてきてたんですね。当時はコスプレと言わずになりきりさんって言いましたね。なりきりさんです。でそれでそのなりきりさんがっていうのは何なのかっていうと、例えばこれは本当にリアルに僕の知り合いです。僕の知り合いでハイジっていうあだ名の女の子がいました。彼女はね、髪の毛真っ黒でちょっとおかっぱ頭みたいな感じの頭で、それでいつもね、あれ黄色いんだっけ白いんだっけ上ね、とにかくポロシャツみたいの着て、それにスカート履いて、ハイジそっくりのね、格好してね、そのコミケの会場だとかを歩いてました。まあそれが川崎産業会館だったり大田区産業会館だったり、まあ大田区産業会館、川崎の場合産業会館って産業センターだっけ、産業振興センターだっけね、今名前どんどん変わってっちゃったんでね、よくわかりません。大田区なんかも大田区産業会館ではないですからね。当時は大田区産業会館で、実は僕の家がねそこからね歩いてね10分ぐらいのところに住んでたんで、それで実は高校2年生からその大田区産業会館も行きましたし、大田区高校2年生の時には川崎産業会館でも産業センターかでも行われてましたし、まあ、コミケがね過渡期と言われてるやつで、2つに分かれたりとかね、いろいろね、主催者が違うんだけどコミケをらしきものがねこういろいろあったりとか錯綜してた時代でもあるんです。それが最終的にその後に僕がね高校3年生になってから、高校卒業してから実は、晴海でね、コミケットコミックマーケット、いわゆる今のコミケですね、これがドーンと大きく盛大に行われて、ここから急にブレイク始まるんですけれども、その時にはもうすでに、7、8人のなりきりさん、当時はもう一回言います、コスプレと言わずになりきりさんと言いました。なりきりさんもいました。それは7、8人いました。それは僕の言う7、8人っていうのはその売り場の中にいる、要するに同人誌のコミックマーケットってのは、コミケっていうのは同人誌の即売会ですから、その同人サークルのブースの中にコスプレをしている人が7、8人いました。プラスもう一人いました。一本二番という漫画家さんが、うるせえやつなのね、ラムちゃんの格好をしてね座っていましたね。こんな感じでコスプレというのがどんどんコミケプラスコスプレっていうのがあって入ってきて、その時にもねもちろんね、それから大田区産業会館の方でもね、そのハイジの他にも海のトリトンの格好をしている高校生がいました。これが実はね、最近になって去年になってからね、このように去年じゃ今年になってから実は私のね、知り合いだったということが分かりまして、興味ある方はツイッターの遡っていただけると、どいつがそいつなのかっていうのはすぐ分かるんで、よかったら探ってみてください。海のトリトンの格好って結構恥ずかしいのよね。なんか白いね、ミニスカのワンピースみたいな男の子が着てるわけだけど、それで腰にね、ベルトがあってそこに探検さしてるわけだけど、こんな格好でね、それ網上げサンダル履いてるわけ。それで歩いてるやつがいたんだよね。確かに。そういう感じでね。で、まあ今これ36年も37年も前ですよ。で、僕もね、ある、アニメーションの、アニメーションのね、同人誌を作ってたもんで、そのね同人誌の、アニメのね、なんて言うんだろうね、制服みたいのをみんなでトレーナーとかそれから T シャツを改造して、まあ色塗っただけなんですけれど、それでなりきって僕らもやって、だからその当時最初のね第1回晴海で行われた
まあ、第1回ね、第1回っていう意味では第1回のコミケではなくてね、晴海で行われた、第1回目の最初のコミケで、なりきりをしていた何人かの人間の一人が僕で、いまだにコスプレをしているのが僕っていう、そういう感じのお話でございます。こういう感じでね、もともとなりきりさんって言ってました。これね、大体ね、僕がね23、24ぐらいまでは続いたかな、4、5年はね、もうずっと、もうコミケの晴海のコミケとかでも最初のね4年、5年ぐらいはなりきりさんって言ってて、コスプレっていうのはそのなりきりさんとは違ってね、それとねプラスなりきってゲームを楽しんでいるのをね、コスプレっていうようにね、あの、もともとだってそのコミケの中にもそのボードゲームとかロールプレイングゲームのサークルもありましたんでね、その人たちが自分たちで、コスプレと、要するにコスチュームプレイだと、これはコスプレなんだって言ってるのがだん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 広まってきて、全体的にそういうなりきりさんも含めて全部そういうアニメーションとかの仮装するのがコスプレって言われるようになりました。そういうわけでね、ちょっとこの辺で CM の方行かせていただきます。 CM どうぞ。はい、そういうわけで、アニマ日記のクールジャパン沖縄続きの方させていただきましょう。前半ね、アニメというかね、アニメとかね、ゲームとかのね、要するにいわゆるコスプレ、コスチュームを着てね、仮装して楽しむコスプレのことの歴史についてね、ちょっとお話ししましたけれども、後半もね、ちょっとね、それに絡めながらお話していきたいと思います。そういうわけでね、ちょっとね、ツイキャスの方でね、メッセージいただきましたので、そちらの方ちょっと読ませていただきます。いつものね、的中さんの方から、いただきました。どうもです。番組の、趣旨にそうか分かりませんが、東京ではお盆にコミケが開催されました。アニマ兄貴は次回の冬のコミケに参戦の予定はありますか？残念ながら、コミケの方に参戦の予定は今のところはございません。この間ね、先週名古屋のね、愛知コスプレサミットじゃないね、世界コスプレサミットね、ワールドコスプレサミットの参加させていただきましたね。パレードの方にも参加しましたし、それからメイン会場とも言われているね、オアシス21の会場の方でもね、見事にジュラララのセルティで、もう何千人もの人を女性だと思わせて騙してしまいました。どうも申し訳ございません。女じゃありません。あのデュラララのセルティも、爆音のセーラー服の中身も、爆音の川崎ライム先輩の中身も、私でございます。53歳の男でございます。すいません、どうも申し訳ないです。そういうわけでね、他にもね、で次回の冬のコミケに参戦の予定ありますかってことなんですけども、実は、この間のね、世界コスプレサミットなんですけれども、実は公共的な公共事業のに基づいた、視察だったんでございます。あれどうもありがとうございます。実は視察でした。遊びに行ったわけではございません。コスプレしてましたけれども、確かにコスプレしてましたけれども、あれも県のね、県だとかね、その公の機関にね、報告するね、報告書なんかね、全部でね、何ページぐらい書いたか、20ページぐらいだ、レポート用意して20ページぐらい書いてね、提出してね、先週、そんな感じで、今週の月曜日に、ね、締め切りだったんでね、月曜日に出させていただいたんですけれども、実は公的な視察と、それから表敬訪問でした。そういうわけでね、世界コスプレサミットのね、実行委員会のね、皆さんともご挨拶できて、本当にどうもありがとうございました。この場を借りて、お礼申し上げます。そんな感じです。ですから、次にね、冬コミに参戦するかどうか、冬のコミケね、コミケの方に参戦するかどうかっていうので言うと、ちょっと、
私貧乏人なんでね、おいそれとはちょっと行けないのでね、どうもちょっと分かりません。それでもね、県内のね、できる限りね、沖縄県内のイベントでコスプレ参加 OK になるように頑張って、そこに自分がまずねコスプレで参加してね、コスプレイヤーが参加することによってイベントが盛り上がるんですよってことをどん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 証明していきたいと思いますんでね、県内でイベントやってる方、皆さんね、アニマーにちゃんとね、女装コスプレですけれども行かせていただきますんで、どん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 あの県内のねイベントイコールコスプレイベントっていう形にねしていきたいんでね、皆さんの方ご協力ご理解の方よろしくお願いいたします。それから、ま、同じく的中くんの方からもう一ついただきました。アニマ兄貴のなりきり歴さん、要するにコスプレ歴は何年ですか。だからざっと36年ですね。36年やってます。コスプレ一筋36年って言ってもね、間ね、トータルするとね、やっぱり、ね、10年ぐらい抜けてるんでね、空白期間があるんでね、ウルトラやったりとか、まあ、今ね、爆音の川崎ライムとセルティと両方やってますけどね、次のハロウィン、宮浜のハロウィンではね、いよいよキャットウーマンに挑戦します。顔出すのかよ、このじじい。そうだよ。やるよ、もう。プロのヘアメイクさんお願いして、ね、髪の毛も作り込んでメイクもして、思いっきり女装して、出ますから、おっぱい詰め込んで、ぶっとーんと、ね、キャットウーマンやります、バットマンの。バットマンって言ってもね、なんだっけ、ダークナイト。ダークナイト、リターンズじゃねえや。なんだっけ忘れちゃった、また。ボケてっからダメなんだよ。ダークナイトバージョンのね、キャットウーマンのやらさせていただきますので、皆さん、よかったらね、声かけてやってください。宮浜のハロウィンでね、お会いしましょう。でね、今日実はこれからね、この番組が終わった後に、そのハロウィンだとか、それから、まあ、来年4月の22日、2017年は4月の22日に行われる予定の、沖縄国際コスプレ祭にね、関してのちょっと打ち合わせをね、ある議員さんと、する予定なのでね、それも前向きに話が進むように、皆さんコロナ禍で祈ってくれたりとか、こっそり応援してくれたりとかしたら嬉しいなと思います。というわけでちょっと次の曲1曲お届け。死んだ。そういうわけでお届けいたしました本日の3曲目は同じくアニメタルで、ダッシュマシンハヤブサ、マシンハヤブサのね、テーマソングでした。そんな感じです。次にね、だから、お話しするのはね、この後ね、要するにある議員さんとお話しして打ち合わせしてね、ハロウィンも含めてね、ハロウィンもそうですし、ハロウィンもね、沖縄でのね、仮装イベントとしてはやっぱり一番大きい仮装イベントですから、まあ、コスプレイベントと言えないこともないし、まあ、まさにコスプレの沖縄発祥というかね、沖縄原産のね、沖縄にもう本当に根付いたコスプレイベントですから、まあ、これに関してね、うまくいくようにね、ちょっとね、いろいろね、ちょっと作戦を練ったりとか、それからどんなところにね、いろんなお願いをするか、もちろんね、政府や県や、市や市町村、市区町村にね、どういうふうに働きかけていくかというのをね、この後ね、打ち合わせする予定でございます。こういうね、地道な活動をね、100やって、ようやくね、100とか100どころじゃない、200とか300やってね、ようやく一つのね、イベントとかコスプレイベントがね、できるんでね、皆さんもね、その努力に報いてくれるたった一つだけです。それを応援してくれるとか、それを認めてくれるんじゃなくて、そのイベントに来てもらって、もうなるべく楽しんでもらう。もうなるべく楽しんでもらう。もうこれしかないです。
もうこれでみんなが笑顔になってくれることだけがね、僕らのねギャランティーであり、ね、僕らのステータスになるんでね、皆さん本当にね、これからね、まあ、今度ね今年の冬の、茶壇のね美浜ハロウィン、それから来年の、来年やっぱり同じく美浜のねアメリカンビレッジで行われます、2017年4月22日に行われる予定の沖縄国際コスプレ祭、こちらのね皆さんでね遊びに来ていただけると幸いです。もう一つね、又中君の方から、ツイキャスの方からメッセージいただきました。アニマ兄貴のコスプレサイン会とは開催予定ないですか？あるわけないでしょ。コスプレしてなんてサインすんのよ。デュラララとか書くの、これ怒られるわ。それ怒られる、会社から怒られるから。それそういう営業活動できないんだから。コスプレでそういうことしちゃダメね。だから あとね、もう一つね、みんなね知らないことが多いんだろうけど、多い、知らない人が多いんですけど、あの戦隊ヒーローってあるじゃないですか。戦隊ヒーロー、あれね3人とか4人とか2人とか3人とか4人とかね、6人とか7人だったらいいんですけど、5人ダメだって知ってました？5人ダメなんですよ、皆さん覚えててくださいね。5人で集まって5人揃ってなんとかって言っちゃダメですからね。あれ、実はこれ実用信案がになってて、もう5人揃って色が違う戦隊っていうのは、実用信案なんです。はい。ですから普通の人はやってはいけません、あれ。無許可でやってはいけないっていうことを覚えておいてください。5人揃わないようにしてください。4人とか、それからもう、5を超えていきなり6人とか7人とか8人とか赤ばっかり10人とかね、そんな感じでねやっていただきたいと思います。5人揃うとね主催者側もドキドキしますんで、みんなこの辺ちょっと覚えておいてほしいなと思います。それからね、他にもねいろんな縛りがあってね、面白い縛りがあって、例えばスターウォーズなんかもそうなんですね。スターウォーズも、コスプレをする際にはどっかに書いてあります。これ僕もね、調べたんですけれども、ダース・ベイダーのコスプレをする際にはダース・ベイダーの格好した時の身長が、190何センチか以上じゃないとダメなんです。とにかく190センチ以上なんてダメなんです。これは要するに背が低いで、子供は関係ないですけども、子供がね、ちっちゃい子供がやる分には関係ないんですけども、大きい人、僕もだからダース・ベイダーのコスプレやった時にそれを僕も知って、それで上げ底のブーツ履いて、それで僕もヘルメットかぶった状態で、2メートルぐらい、僕も、ね、身長177なんで10センチの上げ底を履いてヘルメットもね10センチぐらい盛り上がるんで、そういう形でダース・ベイダーやらせていただいてましたよ。こんな感じでね、だから僕の場合も197ぐらいあったと思います、その時はね。もしかすると美浜でね見たことあるかもしれません。僕とね、あともう一人ね、アメリカ人のね、コスプレイヤーでダース・ベイダーやってる人で、この人はね2メートル10センチぐらいあったのかな、2メートル10センチとか、うん、そのぐらいあって、でそうしない限りはダメっていう、ダメっていうか、そういうふうにしちゃダメですよっていうねルールがあるんです、実を言うと。これ面白いでしょね。こういうのね、ちょっとね、こういうの調べていくと面白いです、いろいろ。例えばね、仮面ライダーの、ね、コスプレをするにあたってね、まあ、その版権会社に電話をかけて聞いたりとかするとね、いろんなことを教えてもらえます。あとそれから今流行ってるね、ゲームのキャラクター、あれなんかもダメなんだね。そういうわけで時間が来ました。そういうわけでまた来週、アニマ兄貴のクールジャパン沖縄でした。また来週。ほいじゃまった。うわ、マイク切れるの早い、自動的に。これあれだね、3秒、4秒前なんだ。5秒前。5秒前なんだ、はい、ギリギリ OK と思った。3秒じゃなくて5秒だったの。ルイス、お疲れです。やっぱり俺あれだ、書いてあるものない方が話持つわ。すごい勉強になりました。5人じゃ